本町ミニ鉄道公園ってとこに来ました。これで2度目ですね。テリカ、サイクルカー、面白い自転車、ドクターイエロー、機関車、電動。これは土日祝ですね。これはなんか焼き物の窯があります。前回ちょっとね、薄暗かったんで分からなかったですけど、ブルーラインのね、岡山市内から、日生の方にね行く際に通るブルーラインっていう道なんですけど、そこにある、アミューズメントスペース、遊び場ですね。蒸気機関車、電動機関車を機械調整のために当分の間運行休止した。新幹線のみの運行になりますみたいな。乗れたらいいんですけどね。こういうスペースになってます。ちょうどこの撮影が6月の終わり頃なので、こんな紫陽花がね綺麗に咲いてます。で、ここはね結構珍しいものがありまして、鉄道のねレールが置いてあります。吉備線とか新幹線とか、列車によってやっぱりそのレールの幅とか、大きさとか全く違うんですよね。新幹線、宇野線、赤穂線、若干違うのかな。でも赤穂線、50kgN レール、グラム数が違うんですね。感じです。トンバツ
乗り物一人一回300円。購入はスタッフまでお声掛けください。呼ぼっか。あ、わかりました、はい。じゃあ土日ですね。あの電車が走ったり、自転車が乗れたりするのは土日なんです。土日祝日。という感じでございました。場所がね、この牛窓のちょっと上ですね。ちょっとまあその曜日によってまた全く全然多分雰囲気は違うと思うんですけど、平日はまあこんな感じでやっておるということです。ぜひあの皆さん行ってみてください。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。